各駅停車小手差し行きです。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。まもなく一番ホール急行飯能行きが10両編成で参ります。黄色い線の内側でお待ちください。まもなく一番ホール急行飯能行きが10両編成で参ります。
停車小手差し行き発車いたします。次はひばりが丘です。お出口は右側です。The next station is ひばりが丘。ひばりが丘で急行飯能行きと待ち合わせをいたします。急行飯能行きをご利用のお客様は向かい側2番ホームにお乗り換えください。所沢と所沢から先の各駅へお急ぎのお客様は急行飯能行きをご利用ください。ひばりが丘でございます。急行飯能行きと待ち合わせをいたします。発車まで少々お待ちください。各駅停車小手差し行きです。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。
は左側です。 The next station is 東久留米。
空公園狭山市本川越方面は1番ホームに、東村山国分寺西武新宿方面は2番ホームに、どちらも橋を渡りましてお乗り換えください。本川越行きは20分発、上り各駅停車西武新宿行き18分発、特急公道12号西武新宿行き20分発です。特急電車をご利用の際にはお手持ちの乗車券の他に特急券が必要となります。特急券をお買い求めの上ご利用ください。また特急電車売り切れ満席の場合がございますので、あらかじめご了承ください。西武線をご利用くださいましてありがとうございました。車内にお忘れ物、落とし物なさいませんようご注意ください。まもなく所沢に到着をいたします。所沢でございます。新宿線ご利用のお客様はお乗り換えください。